できればそろそろ成仏してはいただけないでしょうか。ですって姉様。なら供養として金の猫缶とかつぶしを備えてもらおうかね。できれば猫と悟られないものでお願いできますか？なぜ？ご主人がこの事実を知りますとですね。何、猫なら構わん。ずっとついていてもらえ。などと言い出しかねませんので。主人が猫好きとは、飼い犬としてあんたはそれでいいってのかい？相手の気持ちがどこへ向かおうと、自分が相手を思う気持ちとは本来何ら関係のないことなのですよ。ずいぶん達観した犬ですね姉様。私は不覚にもグッと来てしまいました姉様。一歩間違えばストーカーの発言と変わらないね。介護霊にだけは言われたくありません。